はい、チケット購入の方は一番左側でございます。
ピリッと辛いキクラゲ。いらっしゃいませ。時はただな。お店に来て帰るようだね。大丈夫だ、それ飲める。いかがでしょうか。名物の桜ソフトクリームホイップミニサイズございます。当店ペンペンもご利用できます。肌寒くなってきましたけど、どうぞ名物の桜ソフトクリームお買いください。ほんのり桜の香りが口の中で広がるね。いらっしゃいませ。どうぞ。がこう見えてくるしてる人たちは大変だよ。もっと下だ。優先的に
綺麗。なんかやけに明るいんだけど今。あら、なんだ。ね、俺いいの。うまい。写真売れてない。木の若さ。逆だった。自分の顔が。先行ってんじゃん。滝桜だな。どれでよ。そうだね。そうだね。これなんで。
あ、いいじゃん。車体がいいんじゃない？お蕎麦屋さん、知り合いのお蕎麦屋さんが。教えてください。いや、あれですけど、そこ行ってね。怒ってもいいやろって言うと結構早くお湯でダメですよ。
風がないからブレないから今日は最高だね。そんな感じなんですね。手前と向こうのコントラストがいい。ちょっとこれもっと下でやってくれる。Good device. Hope you have to be. My Sarah is very old. Story told us we got to turn there. 手が高速に動いてるわ。Picture. It's kanji. Sakura. Sakura. Kanji. あ、これいいんじゃない？早く一緒にいて。探せなくなるから。夜だから探せる。
あーすごい。何も言わず車乗って何も言わず降りて。最近はさ。だったらまだあ、本当だ。약간 뭐 뭔가 저기 가도 스포츠 약간 아빠냐,ゆうちゃん。
自分で取ってえなちゃん。今度自分ないから取れない。手じゃない。いいや。お待ちください。